今日は19時半から巾着船に乗って漁を行ってみたいと思います。こんな感じで火を焚いて魚をおびき寄せます。
っちりだね。なんか、向こうに行きよる。ああ、自分であれば置いてあって、2番目が、ブルーベが置いてあって、6割、7割くらい置くかな。で、氷場もそんくらいだね。もう遅い。それで、で、な、言わんとるの。いや、人は出ることあったけどね。もう遅いよ。もう一度、イカをより。